また会えましたね。USJ によって暗黒面に落とされた男、つむぎむです。そこから火蓋を切るように、サマーシーズンのイベントなどが続々と始まります。今の USJ は、その準備で非常にバタバタしています。正直、この時期は、パークの変化以外は特筆することもないのですが、なぜか、最近どんどん混んできてるんすよね。なんで？ということで、今回の動画では、パークが実際には、どれくらい空いているのかと合わせて紹介します。ただいまの時刻は9時15分。今日も京都テクッソ通り保安検査場に向かいます。朝の様子はこんな感じです。もう入場は大体完了しているようですね。保安検査場は列は長くないですが、非常に多くの人で溢れ、奥まで人の海が続いています。9時20分、手荷物検査終了。ここから入場ゲートに並びます。USJ の入場ゲートには左右があり、手前の列、つまり右側ゲートの方が混みやすい傾向にあるんですね。ほぼ例外なく右は混んでます。手前にあるから、ここに人が集まるんでしょうね。それにしても、ここまで顕著に違いが出るのも不思議な話ですが、案の定左の列は全然並んでませんでした。右端のゲートの人はおそらくこの5倍くらいの長さを律儀に待っていることでしょう。他人の小さな不幸というものは実に楽しいものです。あーしのつまらない人生に彩りを与えてくれます。9時25分インパしました。さて本日の開演時間は9時。実際の開演時間は8時45分なので15分フライングです。つまり今は開演してから40分経ったことになります。任天堂エリアの整理券は最速で9時50分の案内で13時まで選び放題でした。この整理券はだいたい開演して30分後に配布スタートしますが、混雑してる日は怒涛の勢いで枯渇していきます。ですので例えば開演時間の2時間後なんかに来ちゃうともう残っていない場合が多いです。さて、最近のパークの混雑度ですが、全体的に混んでるなぁという印象です。特に遠方ゲストに人気のアトラクションが混んでいる傾向が強く、逆に昔からあるアトラクションなどは30分や40分待ちとなっています。救いの手といった印象でしょうか。曜日ごとの混雑度の振れ幅がかなりはっきりしていて、土日が突出して混み、平日は少し落ち着いています。そして、さほど曜日ごとに大きな変化のないエリアとして知られる任天堂エリアもだんだんと混んできており、特にドンキーコングは200分待ちを叩き出す大盛況となっています。大盛況というより、もはや地獄です。任天堂エリアは地元民というより、やはり遠方客に人気のエリアですね。本音、よほど任天堂が好きとかじゃない限り、地元民はちょっと近寄るのは抵抗があるくらいに混んでいます。子守でいやいや付き合わされる親御さんはさぞ大変でしょう。今月の任天堂エリアは特に空いている日とかの概念は存在しない状態になっています。では、手始めにエントランスに近いアトラクションの待ち時間を見てみましょう。9時35分、時点での Z ライトの待ち時間は65分。ハリドリは、バックドロップが110分、フォワードが95分でした。まだ開演して50分しか経ってないのにカスみたいに混んでますね。Z ライドの Q ラインはこんな感じでかなり列が伸びているようでした。っていうか、あれ？こんなところにテントなんてありましたっけ？そうなんです。こちらのテントは最近創設されたものですね。ユニバーサルが20年以上愛してるペラッペラのコンドームテントです。ちなみに非防水です。これがあって助かったと感じたことはこれまで一度もありません。まあ扇風機があるのはありがたいですけどね。いや、扇風機もついてないやん。ちなみに Z ライドが究極に混んでいる日は奥にあるピーコックシアターまで列が伸びます。では、引き続きパークを回ります。スタジオスターズレストランの工事は相変わらず終わっていません。おそらく店舗の拡張工事と思われ、内部ではかなり土を掘り返しています。そして気になるのがこちら。ムービングライトだとかが設置されています。何かショーにでも使うんでしょうが、用途は謎です。夏のイベントとかでしょうか？ライトの方角としては、無論、Z ライトのエントランスを向いているので、この道路で何かするつもりなのかも。そして、欅ロードでは、さらに手が加えられていました。道路をよく見ると、溝が一直線に並んでいます。排水溝か何かに見えますが、実は違います。夏になると、熱中症対策として、地面からミストが出るそうです。今、排水溝って言っちゃいましたけど、ここから噴射されるミストで、量をたしなめと。まあ万博でもこういうスポットありましたからね。多分大丈夫でしょう。ついでに自販機の工事も終わっていました。これといって大きな変化はないです。今更ですがコンセプトが謎っすよね。ちょっと朝に行けなかったのでガーズコレクションを覗きましょう。ってあれ？なんか設置されてますね。これは5月30日から開催される早々のフリーレンのコラボアトラクションのエントランスの準備っすね。なんかストーリーウォークだとかいう XR ウォークの介護官みたいな形式のものらしいです。体験は無料です。XR ウォークはなんか常設の有料アトラクションだとか豪語してたのに第1弾のモンスターハンターから一切音沙汰なしですね。なんかジョジョ4部の映画を思い出します。11時15分6が出てきました。今日はこの時間の登場なんすね。スケジュールは非公開ですが、ブルース・ブラザーズと違って6は登場回数が多いので結構遭遇率は高いようです。
ところで、ステージ18前では以前からずっと謎の工事が進んでいますが、最近になって木が植えられ始めたんですよね。なんやこれ。これはちょっと後で隣接するハリドリから覗いてみようと思います。では、引き続きパークを回りましょう。グラマシーパークでは6月5日から28日までの間、シネマナイトピクニックなるイベントが催されます。なんと、パークにゆかりのあるユニバーサル映画が無料で上映されるという胸熱な催しです。ラインナップはこんな感じ。いやー素晴らしいですね。なんというか、まず、こんなイベントがあることも驚きですが、仮に開催したとして、どうせ USJ のチョイスなんて、せいぜいミニオンとジュラシックワールドとあと1個くらいだと思っていたので、かなり網羅されていて嬉しいです。これは、ぜひ全て制覇したいですが、梅雨のシーズンなのに、大丈夫なのか、やや不安ではあります。ただ SNS ではある点において、不安視する声もあります。原作の映画っていうのは、結構過激なシーンも多いわけですね。それ自体は問題ないのですが、パークで上映するにあたり、ゾーニングの観点から、色々修正だとかカットが入りそうという指摘が多いですね。一番多い指摘は、ベッドシーンなど、性的なシーンはどうするのかという点。アーシは乳首もしくは陰部が丸出しじゃないベッドシーンなどベッドシーンではないと考えているので、バックドラフトの消防車乱行なども別にどうってことないだろうとは思うんすけどね。個人的には、それよりも、政治的なシーンが大丈夫なのかの方が心配です。例えば、ブルース・ブラザースのナチスや、ジョーズの原爆の下りなんかがそうですね。原爆の下りは非常に重要なシーンですが、日本は事なかれ主義なところあるので、実際にテレビ放送でもカットした例はあります。あと全キャラクターまんべんなく口が悪いので、ジュラシックパークのレイプだとか、流して OK なのか気になるセリフもわんさかありますよね。キューブリック作品のアトラクションがなくて救われたな USJ。いや、ちょっと待って。その理屈だと USJ でディズニーランドってセリフが放映される可能性ある？このあたりの扱いはどうなるのか気にはなりますが、個人的にはそのまま流してほしいですけどね。ただ、テーマパークとしてはアホみたいなクレームだろうがゾーニングをどうするのかみたいなのは重視されるので全部カットされそうな気もしますけどね。どうなることやら。おっと、語るのに夢中で忘れてた。旧スパイダーマンサライドの旧ラインは長らく工事をしていましたが、シートが剥がされていました。作業は完了したという解釈で大丈夫なんでしょうかね。ちなみに他にも工事には進展があったのですが、それはまた次の動画だとかでお話ししましょう。ルイズを除くと、店内が真っ黒なシートで覆われていました。実は、ルイスもリニューアル工事のため、6月12日まで閉店なんですよね。例によって、セルフレジを設置するための工事と思われます。USJ のほぼ全てのレストランがセルフレジになりますね。ゴッドファーザーの時代にセルフレジがあったのかなんていう野暮な質問はしないでおきましょう。では、アミティの様子も覗きましょう。11時50分時点のジョーズの待ち時間は35分でした。他のアトラクションが混んでいる分、救世主に見えますね。入り口前のフードカートでは、角煮ドッグ850円が発売されていました。あ、ジョーズさん、今日もかわいいチュチュねー。それにしても、アミティのメインストリートは人でうじゃうじゃです。小学生の頃石をひっくり返したら、虫がたくさんいて驚いたのを思い出します。皆さんもよく虫を踏みつぶして遊んだものでしょ？アミティって USJ 屈指の混雑スポットなんですよね。それは別にジョーズが一番人気あるとかそういう理由ではありません。USJ は強引な拡張計画でハリポタと任天堂エリアを誘致しました。この人気エリアに挟まれる形でアミティは立地しています。そのせいでアミティはなんと6つのエリアと接続されており、まさにスクランブル交差点みたいになっています。ここはむしろ開発しにくいエリアと化しているとも言えます。アミティボードウォークスナックの建物では最近大掛かりな改修作業が始まりました。ここを筆頭とするアミティのあらゆる建物はここ3年ほどの間で大規模な改修工事をしており、まだまだ活用する気満々という印象を受けます。強引な開発計画のおかげでアミティは USJ の大動脈となってしまい、図らずも存続せざるを得ないスポットになった気もします。それでもジョーズがいつまで残るかはわかりません。まあ乗れるうちにたくさん乗りましょう。USJ 情報局 LCA Studio USJ kanji I don't know LCA Studios では11時55分。そろそろ任天堂エリアの入場時間なので向かいます。嘘やろ、おい。整理券の列が地獄のように混んでるんですけど、これめっちゃ待たされるやつやん。この炎天下の中で。ということで12時05分、丸10分かけてやっと入場できました。この下りって本当に煩わしいですよね。エントランスにはおぞましい数のベビーカーが並んでいます。反対側にまで並んで手食いっすね。こんな炎天下で熱せられた車に乗せられる赤子もかわいそうです。では、エリアの様子を覗いてみましょう。中はかなり混んでいます。というか、任天堂エリアはいつもずっと同じくらい混んでいます。いつも満員状態なんですよね。任天堂エリアは道が狭いのもあって毎日が初詣って感じです。ぶっちゃけここのエリアは肌感キャパいっぱいまで詰め込んでるので常に混んでるし空いてるだとかいう概念がない。逆に言えば混雑は一定といった印象です。では、そんな今日の待ち時間を見てみましょう。12時10分時点での待ち時間はマリオカートが115分、ヨッシーアドベンチャーは95分でした。ヨッシーにそこまで乗りたいか？
エリア内は本当にえげつない混雑で屋外なのにやや空気も悪いです。盆地だからでしょうか？キノピオカフェは14時まで予約は埋まってました。逆にいつ来たら予約取れるん？ところで最新作の〇〇で USJ のシェフキノピオが一瞬だけ〇〇してるんすよね。今、〇〇と伏せましたが、どうやらマリオの映画をまだ見てない人もいるようで、シェフキノピオが一瞬だけ登場してるって話をすると、ネタバレ食らったとかほざいて怒られちゃうんですよね。なので、親切なアーシは、あえて伏せずにして、ネタバレを回避したというわけです。では、ドンキーコングエリアはどうなってるでしょうね。ここはいつもすごい人で、キャパオーバーって印象です。よく見ると、左の方が人で溢れてるんですが、もしかして、これ、クレイジードロッコの待ち列とか言わないですよね。だとしたら相当混んでいることになりますが、いや、やっぱりクレイジードロッコの列みたいです。果たして待ち時間はどうなってるでしょうね。ワンギャー200分。いや、細めにすればギリギリ100分に見えなくもないです。100分でしょう。きっとそうです。まあ現実逃避は置いといて200分か。USJ は多少待ち時間は漏れとはいえ、これは相当待たされそうですね。今日は定番アトラクションは比較的空いているものの、任天堂エリアは局地的に混雑しているという構造なので、典型的な遠方ゲスト多めの日という感じでしょうか。ではのんびりだらだらジュラシックパークエリアを回りましょう。ちょうどアトモスが開催中でゲストの整理をしていますね。あれ、なんかロストワールドレストランが閉店しており花が飾られています。あーし花は詳しくないんですが何これタンポポ？早々のフリーレンのコラボが5月30日から始動しアトラクションとレストランが期間限定で開催されますが、それのレストランの方の準備のようです。で、ここで重要なのがサマーシーズンはロストワールドが制約で埋まることになります。となると毎年ワンピースに乗っ取られているディスカバリーレストランはどうなるのか。実は今年は3時の海賊レストランは開催するものの、ディスカバリーレストランでは特に催しだとかはないらしいんですね。USJ としては超異例のディスカバリーレストランが営業している夏になります。というか、本来それが理想的なんですけどね。だって、ロストワールドレストランと天秤にかけた時、どう考えても価値が高いのはディスカバリーレストランの方なのに、毎年なぜかこちらがコラボ会場に選ばれてたのが謎すぎて。平野さん、今日もぶっちゃいくでちゅねー。では、アトラクションの待ち時間を見てみましょう。12時55分時点での待ち時間はジュラパが30分。ゴマスリクソバードは5月31日まで運休でした。もしかしてハリドリがやたらと混んでたのってこれのせい？では今日はまだ確認することがあるのでパークをもう一周しましょう。クルーサービス島前のマリーナを除くと何やら奥に黒いバーチみたいなのが浮かんでいます。これは一体何でしょうね。結構高さがありますが、何に使うものかはわかりません。ただ、7月1日からメインラグーンでは花火が打ち上がるサマークロウモーメンとなるイベントを開催予定なので、それ用の設備かもしれません。さて、すっかりスルーしちゃってたワンダーランドの今の紹介です。5月10日をもってセサミエリアがクローズしましたが、今はどうなってるでしょうね。はい、まず、エントランスはこんな感じ。物の見事にエルモのガーデンアートだけが撤去されています。あ、これって残すの NG な感じなんですね。では、反対側のモニュメントはどうなっているかというと、こちらは、スヌーピーやキティも含め、3体とも撤去されていました。巻き添え食らってて草。では、アーシがしばらく大阪を留守にしている間、セサミエリアはどうなっているのか覗いてみましょう。はい、以前はセサミストリートの世界があった場所は完全に万能版で覆われて立ち入りはできないようになっています。なんかこの壁の絵が伏線なのだという説を唱えている人がいましたが、隣接するショップの外観に合わせただけだと思います。そういえば、こちらのショップはどうなってるんでしょうね。店内はセサミストリートのままでした。これはいいんかい。窓からも覗けないように練炭でも燃やすのかっていうカバーで塞がれていました。意外なことに店員のローブはキティのものに変更されてるんすよね。どういうこと？おそらく壁紙だとかはすぐに撤去できるものではないのでスルーされているものの、ワードローブだとかそういう努力でどうにかできるものは置き換えが進んでいるといった状態のようです。トイレは封鎖エリア外で現在も使えます。出し入れが自由だったロッカーは撤去されてますけどね。レンタルのモバイルバッテリーは健在でした。こちら側の通路だとかも完全に封鎖されていますね。では続いてはハリーポッターエリアに向かいます。今日はまだまだ紹介するところがあるので大変です。このエリアは今日も賑わっていますが、まあ特筆するほどでもないですね。いや、てか、目の前のあれは何やねん。
どうやら、フクロウ小屋で回収作業が行われているようです。いやいやいや、USJ 工事エリア多すぎやろ。あちらもこちらも囲いだらけで大変ですが万能版を納品してる業者は仕事に困らず万歳でしょう。とりあえず、アトラクションの混雑度を見に行きましょう。今日も周りは外国人だらけですね。ハリポタエリアってかれこれ11年もありますんで、地元民で溢れ返るってことは肌感あまりないんです。来場客の多くは他県民だと思います。なので今日も観光客の割合は多いでしょうね。では、アトラクションの待ち時間を見てみましょう。14時時点での待ち時間は、フォービドゥンジャーニーが70分、ヒッポグリフが80分でした。なかなかに混雑しています。では、ステージ18前の工事の進捗を確認するため、ハリドリに乗りに行きましょうか。なんでアーシュはジンとウォッカみたいな方法で工事進捗を確認してるねん。It's so fluffyですが5月7日で閉店し、こちらもシートで覆われていました。ただ、外観などは特に変化はないです。存在しないはずのショップの名が刻まれた看板が残ったままです。ちなみに、隣接するスタジオスタイルも閉店しています。これは考えられる予想は2つ。1つは、2つのショップを合体してしまって、巨大なショップを作る案。もう一つは、ショップは2つに一応分けるものの、同じテーマのグッズをどちらも扱っており、事実上1つの店舗に合併する案。そんなところじゃないでしょうか。ママ A は、とっととハリドリに乗りましょう。14時20分時点の待ち時間は、バックドロップは95分待ち、フォワードは90分待ちでした。とりあえずシングルライダーで乗りましょう。そういえば大昔はシングルライダーはバックドロップのみでしたね。今はフォワードのみです。なんでバックドロップだけだったのかは謎ですが、当時のシングルライダーはめちゃくちゃ回転率が悪かったです。シングルライダーの最後尾はこの位置。まあ微妙な位置ですね。しばらく待ちましょう。14時50分乗り場に着きました。ちょうど30分待ちでしたね。幸運なことに一番楽しい最後尾9番に案内されました。まあ速度が速い席なので今回の工事の進捗を見るという点では若干不利ですが、ということで乗ってきました。乗り場からセサミストリートのエリアが見えますが、これも見納めでしょうね。結論から言うと、あの工事は公園みたいなのを作っていましたね。円をたくさん用いた空間デザインになっていますが、用途は謎です。タイミング的には早々のフリーレン関連なのかもしれませんが、ちょっと位置は離れてるんすよね。では最後に駐車場側の工事についてちょっとだけ様子を見に行きましょう。新しい保安検査場ができてからいちいち遠回りになって不便ですけど、あれ、よく見るとモッピーの像が撤去されてますね。バルーントリップの塔の上に飾っていたやつです。他にもセサミエリアではキャラクターのモニュメントだとかを優先的に撤去しているそうです。今後何かに流用するための保護かもしれませんが謎です。それじゃしばらくテクテク歩きます。あーし可愛いでしょ。目指すはハリーポッターエリアの裏、フォービドゥンジャーニーの真裏のところですね。はい、何か工事をしています。なんでしょうねこれ。ただ周囲を見渡すと目的は非常に簡単でした。駐車場へのルートの迂回路を作っているようです。迂回路といっても距離的には大差ないです。目的は不明ですが、フォービドゥンジャーニーの真裏があまりに土地に余裕がなく窮屈なので拡張したいとか、そういったところでしょうか。別に利便性には何の影響もない目的が謎な迂回路の建設工事です。当たり前ですが新アトラクションとかではないです。それより気になるのは日本製鉄の瀬戸内製鉄所の撤去工事の方です。5月2日に来た時よりもだいぶ撤去作業が進んでいました。このまま更地になっちゃうんですかね。更地になった後はどうなるのやら。無論 SNS では USJ が広くなるとお祭り騒ぎになっていますが、現状 USJ からは何の発表もありません。どちらかというと、瀬戸内製鉄所は駐車場にして、現状の駐車場をパークに吸収させる案の方が自然な気もしますが、いずれにせよ今後の動きが気になります。では、今回の動画はここまで。また次回にご期待ください。それでは、さよなら、さよなら、さよなら。